どこ、さあスパスタホラーの回始めていきたいと思いますが、どんどんいきましょう。呪いのビデオ再生権争奪お絵かき対決。争奪じゃなくないですかね。いらない、はい、本当なんかいかにも私たちがみんなやりたいみたいな、ね、やめてよみんなね。いよいよやってきましたよ。ここは皆さんが今座ってるところ自体がリングの撮影現場でございます。そこもですか。そうなんです。ややお絵描きでございます。はい、誰の絵が一番怖いかユーザーアンケートをします。そしてその結果一番怖くない絵を描いてしまった人が呪いのビデオを再生してもらう。しかもですね、さらに心拍数が分かる心拍計も取り付けていただきます。つまり怖い絵を描かなくては今いけないという状況です。皆さん分かってますか。いけない、はい、はい、そうですね、はい、それでは大丈夫ですね、はい、皆さん一番怖い絵を描くんだよ。そう、ルカちゃん、その今気持ちを絵にぶつけてください。その本当に恐ろしい顔してます今ね。その怖い気持ちを絵にぶつけてください。なっちゃんの絵見せていただきましょう。どうぞ。じゃん、怖っ。怖っ。虫歯になってる。そうです、私は歯医者が一番嫌いなんですよ。ナタかなんかかと思った。怖っ。どこに虫歯ですか。虫歯怖い。ちょっとなっちゃん怖いという感じがちょっとどうなんだろうね。え、違う、オランキョンさんがそういうこと言うからじゃないですか。本当に切れそう。ちょっとオランキョンさんがなんと何か怒ってたんだよ。そんな変なこと言った。これはオランキョンさんの価値観を押し付けてる。そうですね。ごめんごめんごめん、よくない。いやでもほら、ナナシちゃん泣いてます。オランキョンさん、ナナシちゃんが泣いてます。ちょっと待ってよ、なんでなっちゃんがそれで泣くのよ。ちょっと意味がわかんないんだけど。今のはラキオさんが悪くない。今のはラキオさんが悪くない。違う、なっちゃん、なっちゃん、なんで、ごめん、ちょっと待ってください。みんなの恐怖を僕にぶつけないで、そういうイライラをお願いしますよ、今ね、なっちゃん、そうですね、そう、歯医者は確かに怖い、うん、でもそれがね、ナタに見えたの、ナタに、なっちゃんノコギリのでけえやつに見えたの、だからちょっとそれは怖いよね。はい、次に坂本ちゃん見てみましょうね。ちゃんのイラスト、それでは見てみましょう。どうぞ。ピエロ。ちょっと似てない。え、そう。たまたまこれ。似てる。これもうほら。歯の部分が。これ一緒になっちゃって。このシンクロ怖いよ。ちょうどナタみたいなのあるしね。じゃあミリテコちゃん見ようかな。はい。ミリテコちゃんの絵どうぞ。ドン。ドン。怖っ。めっちゃ怖い。めっちゃ怖いんだけど。本気出しすぎじゃない。一番怖がりの人が描く絵じゃないでしょう。うわー、怖い。怖い。怖い。なんか目だけだとあれかなと思って血出しといた。血なんだ。あ、これ血なんだね。怖いよ。下のまつげじゃないんだね。血なんだね。じゃあ最後に児玉先生、よろしくお願いします。はい、どうぞ。こちらでーす。うわー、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 魔王以来の、これ魔王以来の出た、魔王以来の出た、こんなに嫌、これは怖い、うわー。ユーザーアンケートをしたいと思います。結果見てみましょう、こちら、どん、おー、おー、なに、あ、あ、一番怖いのは、いや、こだまちゃんがやっぱりダントツかな。で、最後、一番怖くない絵を描いてしまったのは坂本葉月さんでございました。歯の戦い、歯の戦い、ちょっと可愛かったもんね。違う、月の絵はポッコだよ。違うんですよ、ほら、もう怖いじゃん、うん、しかもなんか一般的にピエロがあんまり怖い感覚がちょっとあるんだよ。確かにね、かったから怖いんだよ。私普通のピエロよりちょっと可愛い、うん、そういうことにもあるよ。怖いじゃん。よかった、なっちゃんにならなくてよかったでございますけども、はい、ということで、それではですね、これはもう再生した人が呪われるということでございます。すいません、これはい、そこです。ああ、ね、それです。ちょっと静かにしてください。はい、刺されそう。音すごい。怖い。え、もう今ので入れた。入れた、再生になるよ。うわ、怖い。本当にやだ。
どなたですか？誰誰誰マジで誰？うわびっくりした。近すぎて見れないんだけど、これガチのやつなんだって。なんかさ、やばくなって、ね、なんか思ってた感じと違う、ね、これは本当に撮影でも使われてる呪いのビデオです。ルカのやつだ。ニャン、怖い。ということで皆さんもう呪いのビデオを見てしまいましたということで、もう後戻りはできません。それでは本編始まります。4、3、2、1スタートです。しかも画面めっちゃ大きいんですよ、これ見えてるかな。なんか超が必要さそうです。何十インチなんだろうこれ。うわー、びっくりした。始まった、始まりました。画質なんかでかいなって、やっぱちょっとめちゃくちゃ見やすい場所なんだけど、ドセンターだね。なんでさ、あーそうですか、急につくやつだ ね。よくないよね。出た出た、よくあるよね。びっくりした、ちゃうかった。全然ちゃうかった。わしの心拍数上げられてるの恥ずかしい。本当だ。そっか、葉月の心拍数、本当だ本当だ、出てる。このさ、さっきからさ、このめっちゃビデオデッキごちゃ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 なんねんけど、どういうこと？これは何ですか？オフにして仕掛けてないんですよね、別に。上がってる上がってる、心拍数上がってる。恥ずかしい、なんか嘘発見器みたいになってる。嫌な音する、嫌な音する。うわ、うわ、何の映像やねん。もう落ち向いてるよ、何で落ち向いてる。しかも動いてるんだね、どんどん。どんどん鮮明になってくる。本当怖い。本当にそういうのやめた方がいいと思います。やだめっちゃ声出た。怖い怖い怖い。なになになに、ここじゃん、ここじゃん。あ、B4 上がってきたよ、B4 ここ。 B4 なんでそんなに覚えとん。あ、本当にやだ、こういうの。やだ。もう生きてられへん。もうやだ、もうやだ。走り出そうとしてんの。ねえ、ねえ、ミリ、ハズキが怖いわけじゃなくて、ハズキから逃げないで、ミリちゃん。ミリちゃん、逆にこっちから。ミリちゃん、聞いて。ハズキが怖いわけじゃないよ。このテレビが怖いから、ハズキから逃げないで。孤独になるでしょ、ハズキ。距離感えげつないから。びっくりびっくり。心拍数上がってる、ハズキ。ミリに逃げられても怖なってモテるからやめて。もう無理無理。あ、見ちゃった。怖い。見ちゃった見ちゃった。やだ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 。あ、見ちゃった。何見た、もう。ハズキの心拍数127。上がるわそりゃ。ただ子、貞子、貞子、貞子、どっち？貞子、貞子。もう面白いことないよ。です。すいません、すいません、聞き間違えました。やめてよ。あ、やばい、怖いな。やばいぞ。出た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 。黒い黒い。なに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 、声出すの禁止だって。だってそんなん言われてももう出ちゃうから仕方ない。早かったね、自分。ちょっとユルステリーだ。来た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 。出そう出そう。出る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 。わかんって。出るよ。あずき無理です。どうだ。すげえ。見れて。それを見て死んでるっていう顔。そういうこと。怖い怖い怖い。この顔か。なるほどね。そうじゃない、みんなの人を見て死んでるから。
顔してんじゃない、顔びっちょびちょ、びしょびしょすぎだって怖い、すごい心拍数130ぐらいまでいってた今終わりですか、後味が悪いやつだね、わかんない、一番怖いってすごいなんかラップ現象みたいなずっとなってて、めっちゃ怖かってんけど、ただそうちょっとね最近髪伸びてね、イメチェンした藤田や名前も変えたし、結構前にあの窓からずっと見てたんやけど全く気づいてもらわれんくて、じゃあちょっと見てみようみんなでね、いいですかちょっと、はい、見てみ、ほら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 見て、ほらこれちょっと怖いやん、もうめっちゃほら怖いやん、これかな、ちょっと顔顔グニャってなってない、大丈夫、ちょっと待って、このわかんない、わかんない、わかんない反射え、でもこれ見つけたらめっちゃ怖いよね、怖い怖い、これ見つけた人は本当だと思ったと思うよ、多分、あーちょっと、あーでも見てる見てる、ほらほらほら、ほらめっちゃおるやん、ミリびっくりしてる、動いてる、そう、ミリテコちゃんだけ気づいてる、見てるわ、見てるわ、ちょっと見てる、これ藤田だったの、うん、かわいいです、ね、お母さんかもしれないね、ということで、まあ、藤田も頑張ってましたという、藤田さんすごい頑張ってる、ありがとう、本当にわざわざ電話までこんなところまで来てということで、今回皆さんホラー会本当にお疲れ様でございました、それではまた次回お会いしましょう、以上ワスタのスーパースタスタでございました、ありがとう、バイバイ、ありがとうございました、バイバイ、バイバイ、びっくりした、やめてください。音。出ようとしてる、出ようとしてる。もうあ、どこ？え？マジのこの空気やめて。